ここの場所には野良猫ちゃんがたくさんいて、今数匹ずつ捕まえて手術をして元の場所に戻す PNR の活動中。今日お話ししたいのはこの子も無事に捕獲ができて、避妊去勢手術を行って元の場所に戻す予定だったのですが、病院からこの子保護猫にしてあげてくれませんかと言われて、と言いますのも、この子はちっさくって本当は8ヶ月ぐらいの子なのに、体重は4ヶ月ぐらいの子ぐらいしかなくって、もしかしたら発育不良か発達障害でも食欲もあって元気いっぱいなので、この子はちびけんに入部。まずはたくさんご飯を食べて大きくなろう。